ホグワーツレガシーボンバーダーを教えるように。ボンバーダ、与えた課題が終わったら授業の後に声をかけてね。え、あ、ちょっと待って、俺そっちの方が気になるんだけど。ディークのさ、そのこれやろうと思ってたんだけど、まあでも課題が完了したことをホービン先生に伝えて、ボンバーダーを学ぶ前に、え、課題って何だったの？課題終わってるんだけど、なんか知らんけど。なんで？なんで終わってんの？白菜だけちょっと育てようかな。今結構白菜がね、取れなくなってきてて。庭柳もういらんやろ、こんなに。これで、殻にして、神々白菜。二つぐらいありゃいいかな。結構、独食思想はもうバカバカ使っていいか。使うか。もうこれ以上持てないんだよね。ボンバーダちょっと気になるけど。ディークと話しに来てください。話しに来ましたよ、ディーク。ディーク、話があるって聞いたよ。そうです。繁殖場の作り方にご興味があるのではと思って。生き物はお好きですよね。繁殖場を作れるんですか？うん、ぜひ。それ、すごくいいね。すごくいいね。保護と繁殖は表裏一体です。若い生き物ほど密猟者に狙われますから。あ、そうなんですね。この部屋で育てれば若い生き物を守ってあげられます。本当に？何をすればいいのかな。まずは生き物を2匹連れてきてください、はい、オスとメスです。セストラルを助けるのがいいですね。密猟者に狙われていますから。セストラルはどこにいますか？生き物ですが、死を連想させるのでよく誤解されます。あ、俺が捕まえですか？密猟者のお目当てです。セストラルは前に見たけど、この辺りだとどこにいるのかな。ホグワーツから遠くないところで野生のセストラルを見たことがあります。それと学物書物専門店で呪文クラフトを購入し、繁殖場の材料も揃えてください。お金がかかるんですか？セストラルを救出して呪文クラフトを手に入れたら、ディークに会いに来てください。わかりました。マップ迷うんだよな。本当にさ、別のゲームのせいで操作方法が、あ、先、あれか、ホグズミードで買いに行けってことか。オッケー、買おうじゃないか。オッケー、ここね。連打してしまう。ホグズミードって居心地いいよね。わー、雪っていうか冬になっとる。いいね。変わるのめちゃくちゃいいな。回収しとこう。オリバンダーの杖や。レベリオしてなかったっけ？冬になってできるようになった？ああ、さあどうぞ。いや、とりどり緑だよ。ね、これか。繁殖場の呪文クラフト。これで部屋に繁殖場が出せる。セストラルとディークのところに戻ろう。え、あ、もうセストラル、もう、オスメスいんの？いるらしいです。よし、じゃあ、戻ろうか。ホグワーツのチーズ。ホグズミ、違うね。ホグワーツのチーズ。必要の部屋。ニク、戻りましたよ。カエルの音が気持ち悪いな。セストラルを助けて呪文クラフトも買ったよ。セストラルを助けて呪文クラフトも買ったよ。素晴らしい。それでは繁殖のために出現させた繁殖場と同じ飼育場にセストラルを放ってください。それから繁殖場で手順を始めます。終わったら教えてください。わかった。繁殖場はどこに作ればいいのかな。あ、めっちゃ邪魔。あ、めっちゃ邪魔。あ、そんなことないか。階段横にできるか。カエルクソ邪魔だな。ディークは部屋に驚かされるばかりです。
セストラルにぴったりの場所ですね。繁殖が終わったら教えてください。繁殖が終わったら教えてくださいって、なんかすごい気使ってるみたいな。これ？これか。お、すご。繁殖させる。インタラクト。動物の管理。これ一匹しかいないんだよな。出てっちゃったけど。え、俺メスって捕まえてる？そもそも。これもしかして、別んとこにいるんじゃないですか？こっちに話してるんじゃない？セストラル、俺オスしか捕まえてないやん。捕まえてないやん。ワールドマップ。どこセストラルがいんの？どこ？どこなんだい？この辺から走ってきたところら辺だったよね。いたよな。でも一回。フィールドガイドは本当に便利ね。私も乗せてもらえて嬉しいわ。セストラルのメスがいるんだけど。セストラル？走ってきたのが、これでしょ？こっから、ここの家の方から、走って、こっち方面に行って、セストラルのメスがいるんだけどな。どこだい？こっち行ったっけ？いや、水辺じゃなかったな。どこにいるんじゃのう。こっちか。いや、こんな開けたとこまで来てないよね。セストラルくん？面白そうなの発見。何が？なんかいた？なんかいたらしいけど。で、ここでしょ？この先か。この先にいるか？鹿はいるけど、セストラル下手に一匹捕まえるんじゃなかったな。場所を聞き出せん。まあでもここまで来ちゃったらダメだもんな。一回いたのはここだったよね、セストラル。サラザール・スリザリンの呪文の本を調べてる。見つけたものがあるから地下聖堂に来てくれ。マジか。ちょっとそっち気になるなぁ。後で探しとくか。呪文とかも気になるしなぁ。ボンバーダー気になるなぁ。新しい呪文くれたりすんのかなぁ。ちょ、ホービン先生の方行くか。ボンバーダーをちょっと覚えよう。ボンバーダー。爆発ってでも、あれからって。セバスチャンから教わったのとはまた別口のやつなのかな？移動。くそー。てか動物学で爆発の呪文なんか教えんの？目がでかいなぁ、やっぱなぁ。あ、かわいいね。何？今日はよく頑張ったわ。これで授業は終わり。先生、呪文教えてくれ。新しい呪文を覚える先生、課題が終わりました。ボンバードの指南をお願いします。課題何だったんだろう。いい
さて、この魔法には注意事項があるわ。どうしても必要な時にだけ使うのよ。もう分かっているように、爆発の魔法は人に怪我をさせる恐れがある。唱える時は十分注意しなさい。怪我をさせるために使うんだけどな。学生が覚えていいんすか？学校で教わっていい呪文ですか？むしろ学校で習った方がいいのよ。使い方を正しく指導できるから。ね？さて、杖の動きは正確でないとダメよ。手が吹き飛んでしまったら困るからね。さ、どうぞ。それ教えていいの？杖の動きがとても落ち着いているわね。爆発の魔法は非常に不安定なことを忘れないように。あいよ。ボンバーダ。よくやったわね。使ってみるか。さあ実践に移ります。これね、あのカブト素晴らしい杖さばきね。なんか当てたとこと違うとこが。自信を持って。なんか当てたとこと別のところが爆発してなかった？せっかくだからちょっと使ってみるか。才能。多分呪文のやつでね、あるはずなんだよね。これか。広範囲に爆風。ディフィンド、できればな、この闇の魔術系のやつを強化したいんだよね。これ、つけとくか。クルーシオのやつ。インペリオ多分次くらいに教えてくれんじゃないかな。っていうか、もうレベル、必要なレベルを優に超えちゃってるんだけど。よし、じゃあ。ここ行くか。クエストの追跡。で、よし。こっからね。教わりに行こう。また冒険に出発するの？よし。セバスチャン教えてくれるかな？セバスチャン、いいやつだって思ってたけど、ちょっと、だんだん、ちょっとやばいんじゃないかと思い始めてるんだけど。信じられないようなことが。書斎の呪文の本には何が書いてあった？サラザール・スリザリンの呪文の本はちょっと難しいけど、魅力的だ。ホグワーツで闇の魔術を教えるのに積極的だったようだな。服従の呪文も死の呪いも、彼の時代には禁止されてなかった。インペリオと生徒は闇の魔術を恐れるんじゃなく、必要なら行使すべきだって信じてたんだ。だから書斎に行くにはクルーシーを使う必要があった。闇の魔術を恐れる者に知識を知られたくなかったんだな。クルーシーを使ったのを後悔してる。俺使ってないからな。そうだね。難しい判断だったけど、クルーシーを使うしかなかった。やってよかったんだ。呪文の本で別のものも見つけてたから。古い遺物について書かれてる。僕の理解が合ってれば、闇の魔術の呪いを解く力を与えるようなものらしい。その遺物でアンを救えるかもって。確かに。この遺物を探すつもりだった。でも黙ってるべきだろうな。特にオミニスには。あいつには分からないだろうから。黙ってるか。オミニスを巻き込む理由がないよ。そうだろう。何か分かればフクロウを送る。あら、それとオミニスのことは気にやむな。秘密にするのはあいつのためだ。何がいいかは自分で決める。オミニス、外の空気を吸おうと思ってたら一緒に行かないか？君は嘘つきだセバスチャン。全て聞いたぞ。闇の魔術には関わらないと約束したのに。いや、君の気持ちは分かったと言ったんだ。アンのことを諦めるなんて言った覚えはない。引き際を知らないらしいな。やめてどうなるって言うんだ。ほっといてくれオミニス。そろそろ行かないと。オミニス、まあお前絶対に放ってはおかないぞ。なあ、やっぱな。オミニス、セバスチャンは別に。わかってる。
俺が同意しないことは分かってたんだろう。異物を追うのはいい考えじゃない。セバスチャンは気づいてもいないけど、今のあいつは数年前のご両親と同じぐらい無謀だ。それであの二人は亡くなったんだぞ。気にしてるんだよな。まあ、何があったか聞いていいのかな。ご両親が亡くなったのは知ってるけど、何があったの？サロー夫妻は教授だったんだ。起きてる間はほとんど地下の図書館にこもって過ごして本に顔を埋めてた。事件が起きた日、アンとセバスチャンは上の階にいた。激しい音がして降りた時にはもう手遅れだった。ご両親は床に倒れていたらしい。地下室にあったランプのせいでいつの間にか毒素が充満してたんだ。セバスチャンとアンは何もできなかった。魔法が使えなくてね。そうだったんだ。ああ、だからセバスチャンの無謀さが理解できない。俺はアンを失ったも同然なんだ。セバスチャンまで失えない。頼む、あの呪文の本には一切関わらないと約束してくれ。オミニスが一番まともだよな。でも希望与えてんだよな。希望与えてんだよ。あの本は期待できそうだと思うけど。サラザール・スリザリンに関することは全部有望に思える。手遅れになるまではな。セバスチャンがこれ以上深入りしないといいけどな。もしその気配があったらどうか俺に知らせてくれ。オミニス本当にいいやつだよな。ごめんな。でも俺は禁じられた呪文を覚えに行きたいんだ。これ出ていいのかな。あれ、おお。めっちゃ見られてるけど大丈夫かこれ。消しとくか。無理か。消せないか。ボンバーだ。これ、セストラルちょっと、探しときますね。ここで一旦区切りましょう。それでは、ご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。